それにしてもヒューガーだっけ、変異したばかりのはずなのにリューマンの力結構うまく使いこなしてたね。ああそうだな、もともとの才能もあるがリューマンになったことを受け入れているのが大きいんじゃないか。受け入れるだけで変わるものなのか、だって当たり前じゃないか。何事をするにも始めるにも真っ先に必要なのは自分の意志だろう。強い意志と覚悟は何にも勝る武器になる。自分の力を恐れていては何もできないはずだ。そういう渚ちゃんだって最初は自分が特殊な種族ってことでおっかなびっくりだったんでしょ。お前に会ってからはそんなことはない。会う前はそうだったんだね。それでは渚ちゃんはいつからデューマンになっちゃったの。僕と会った時はすでにそうだったよね。最初からだ。えでもデューマンが発生し始めたのって3年前ぐらいからなんじゃ。ああそうだな、でも私は最初からだ。えどういうこと、渚ちゃんを専属通訳の僕でもさすがに理解不能なんだけど。不思議がられてもそうなのだから仕方がないだろう。私のこの馴染み方は生来のものだ。私が言うのだから間違いない。そこまで自信満々なら生まれた時のこととか小さい時のこととかちょっとぐらい覚えてたいわ。いいや、そんなものはこれっぽっちも覚えてないな。